始まった。踊り子で飛び始まりましたね。やっぱ音は遅れてきますね。そうだそうじゃ。うん。長男の上の飛行機が飛び売りのあれはけんど、あれは高い子まで出ろうてないけどいかんの。これは高かったですね。今のちょっと高かったですね。そうやうね。ん。今高いのが上がってますね。最初から言うたら。
ほんと声が上げてくれやわね。あれなんか低い句で上げてますね。そう低い花火やろかな。電源がないわのあれや。多分会場専用のまあ、こんなにみるみるがあって真っ白なる場合になっちゃうよ。あれは見に来てくれちゅう浜で見る人よ。
感じ。派手になってきた来時。週。終わったね。終わったね。